日曜の夜はせっかくグルメ2時間スペシャル、女優芳根京子さんと食いしん坊モンスター安藤夏さんが栃木県足利市でグルメ探し、美食食いしん坊コンビの食欲が爆発。すごい、こんな美味しいんだ。食べたい。さらに食いしん坊トリオ花子の3人も佐賀市でドカ食い。しみてるな。しみるな。うまうまこいつ、うまそうに食うよな。そして日村さんは熊本放送の皆さんに自慢の地元グルメを聞きまくり。わー、これいいな。せっかくグルメ2時間スペシャル、日曜夜7時。せっかくなので YouTube 限定配信、食通の森泉さん、指原さんが最後の晩餐に選んだグルメとは。お二人とも今までですね、人生においていろいろおいしいもの食べてきたと思うんですけども、明日地球が滅亡します。困ります。最後にこれ食べたい。何食べましょう。うわ、地球滅亡するとしたら、あの千里眼っていうラーメン屋さんがあって。千里眼、二郎インスパイア系そっち行けんの。のラーメンも美味しいんですけど、私が最後に食べたいのは辛つけ麺っていうのがあって、辛いつけ麺なんですよ。でもそれが5、6月限定商品なんで、滅亡するなら5、6月じゃないと困るんですよ。今じゃないと。美味しいですね。それが辛くて濃厚で、辛の生卵をつけてサッシー結構がっつりこってり系好きだよね。そうなんです。なんかだんだんこの番組に出てそれがバレてきましたよね。がっつりこってり系が好きだっていうのが。いやでもいいと思うよ。美味しい。あー、それか、はい、ある。何？広尾の、 あのトリュフベーカリーの、あ、昨日俺さ、何俺昨日さ、あの塩、塩そう、トリュフパン、トリュフパン、俺たまたま昨日食べたんだよ。すごい有名店なの。有名です。すごい並んでます今。そう、すんごいいい匂いだし、買おうかなと思って、なんか匂いにつられて入ってさ、で焼きたてが今ちょうどこれ上がりましたとか食べたらもう、めちゃくちゃうまいの。美味しいよね。ごめんね、俺が話しちゃった。本当だ。ごめんね。本当だ。ごめんね。あ、そんな美味しいんだ。ね、あ、そう。白トリュフの塩パンの味が気になるので収録後。さあ、これあの泉ちゃんが言った広尾のパン屋さんのオープニングで言ったやつ。はい。お、あのちょっと一個ちょっと。でもすごくないですか。ちょっとあれ、これ大丈夫ですか。え、すごい。おー、すごい、すごい、めっちゃいい香り。これがね、もうすごい。めちゃくちゃ、なんだっけ、トリュフか。トリュフ、すげえいい香り。このパン麺だよ。おいしい。ね、うわ、ね、これはやばいです。あ、そう。もうほら、もうぎっしりトリュフが、ね、うん、うん、あ、やっぱこれ食べて死にたい。あ、やっぱこれがいい。すごい。日村さん、ちょっと食べて。あ、いただきます。いいね、これ超うまいよ、これ。うわ、広って感じすんね。おしゃれだよね。うわ、うまっ。いただきます。うまい。食えてもうまい、はい、これ鼻に冷たい、なんかね。この香りをずっと感じてた。バナナマンのせっかくグルメ、日曜夜7時。これはいい。